魔法便利だよ。それはキリュウが魔法の勉強してないからだよ。人間族だってすっごい魔法使える人もいるんだよ。ナナイちゃんを描いた人だって人間族だし。知らない？キルシロのナイちゃん、絵の中に住んでいる魔法生命なんだよ。そうそう、音楽の持つ力と魔法の力って似てるんだよ。実際に音楽を使った魔法って多いし、音楽を作る魔法だってあるんだよ。今何時なの？いけない、約束の時間に遅れちゃう。
それはいいけど、ちょっと何よその匂い、なんか臭いよ。なるほどね、それでそんなきつい匂いがするわけ。うん、やめてよ近寄んないで。あー、もう親父臭い。寄るな寄るな。
丈夫ですか？でも安心してください。危険は去りました。危険ってあなたが危ないことやってるんじゃない？え、そうなんですか？私はリサと言います。今思いつきました。リサは猿お方に助けていただいたのです。それでそのお方に恩返しをしなければならないのです。恩返しですって？そうなのです、恩返しなのです。これは遠い昔から定められた厳しい掟なのです。人を助けるのは当然よ。細かいことは気にしないの。こっちです。ここなのです。
て、あのお方の匂いがどこからするのか目星をつけてたのです。そりゃ偉い、探す手間が省けるわ。で、分かったのかしら。何箇所か強く匂いが漂ってくる場所を感じました。それで分かりやすいようこの地図に印をつけておいたのです。エリザ先生が見たら、なんて言うかしら。どうかしましたか？はっきり見えるように印をつけたつもりだったのですが、まだ薄すぎたでしょうか。キリュウ、そう言って効果のある相手だと思う？してみるしかないんじゃないの。何をブツブツ言ってるんですか。さあ早く探しに行きましょう。私にわかるわけないじゃない。どう、匂いは感じる？はい、確かにこの扉の向こうからかすかにあのお方の匂いを感じるのです。珍しいわね、あなたたち二人が揃ってこんなところに現れるなんて。あら、その子は？リサと言います。リサは恩のあるお方を探している最中なのです。恩のあるお方？へえ、恩返し、今時珍しい話じゃない？